撮れってや。撮ってるでしょ。撮ってるよ。これなんちゅう名前やった？はしくいわ。はしくいわ。こんにちは。有名なはしくいわ。日本最南端道の駅らしいです。昔こんなんなかったからね。ちっちゃい銃来た時、おしっこだけ汚いトイレだけ。こらえちゃおう、ここに。こらえじゃねえ。42分。ああ、微妙やね。通過した時これ逆やったもんね。浮いてきたね。メダカメダカ高いからね。多いね。お急ぎ便やん。ドキッとすんねん、こっちは。忍者。急になりだした。タチ悪いやつ。いやー、よくあったね。
後ろなんか走ってきた。消防。なんかちっこいやつ。あ、レスキューやね。カンカンカンなってない。こんな燃えてる。ちょっと離れてるね。多分来てないね。これが事故のやつ？あ、あそこやね、事故現場。まくっていきよ。無理やね。これまた？何かあるね、ほんまに。レスキューがいたぐらいもんね。通行止めやね。あ、さっきの人やね。うん。またなんか来たんちゃうんよ。救急車？救急車？え？ここにも救急車おるのに。足らんの？みんな U ターンしてる。お前どけたまがいたぞ。ダメな。U ターン取り替えよ。そうやね。
そうやね。こんなとこで言うとしたらやけどな、こんな高道に。完全に塞いでるから。でっかいの来た。めちゃくちゃやな、おい。もう証明書としてやるな、カーブのところ。そうやるね。そうやね。